どうも入植者の皆さん、今回はまた穴から敵が出た場面から、やっぱ塞ぐべきな気もしなくはないよな。使い道はあるけど、結局どの使い方もしてないしね。全部微妙に癖あったもんな。位置的にうまく塞げばワンチャン、メカノイドと戦わせられそうだけど、それだけ今度試してみるか。その結果次第でこの穴の扱い決定だぜ。塞ぐか倉庫か、廃棄物で毒攻めか、プラスチールあったらマジで100点。マジで一生手に入らなさそう。プラスチールが手に入るのが先か、もっとエグい襲撃来るのが先か、絶対に校舎が先だろうなって。現状キメラ襲撃が一番ヤバそう。あいつマジでどうすんねんかん。まあマジで本当に思うこととしては、アノマリー単体じゃなくてマジでよかった。始める前に調べたとき、アノマリー単体だとこっちの戦力的にきついってなってた。またまたとか思ってたんだけど、全くまたまたではなかったな。フレッシュビーストは対応完了。こいつらからも破片出るのかな？なら穴残しとく価値はあるな。無限グール編始められる。画面半分グールの顔で埋もれそう。ブルアカ2000連動画かな？そしたら研究、いろいろ進めてるんだけど、10モッド、それの追加研究がある。アタッチメント&モディフィケーション、アタッチメント付き銃作れるぽいな。しかも RFB と KSG、私のための研究でしょこれ。ライベータ用アップで入ってた可能性。1250、ちょっと待ってれば終わる、ということでですね、研究が終わったものがこちらです。ガチで待ってるだけだし全力カット。RFB ハンターと KSG25、この2つの銃が作れるようになった。RFB ハンター、早速作る。次の逃走中ではハンターが RFB 持って参戦。賞金額異様に高くなってそう。ガチですゲーム逃走中あるある。出演者が全員死刑囚かけることができる。ミッションが出てその内容で他のプレイヤーを殺す必要がある。無限に思いつくかもこの大喜利。今回のコメント欄のテーマだな。それでゲート、塞ぐにしろ何にせよ、中の探索はしておきたいよね。塞ぐんだとしても物資回収してからだな。ただ塞ぐにはこの洞窟内にいる、ボス的な奴の撃破必須らしい。普通にボス戦あるのは気になる。まあその分危険そうだがな。宇宙の惑星の地下にいるボス、倒したら入植者たちが炎耐性とか得れるかも。お前はピクミンのやりすぎ。1から4まで最近一気にやってる。今4、やっぱ全種いるのが神。あと2は本当に悪意えぐい。地下探索用 BGM 流しとくか。5分以上いたらここやばい。とりあえず右側から探索。ボスに近づくと警告来るらしい。地上のメカノイドノスと同じ感じだな。壁越しにボスの気配探知するんだと思う。こいつらの第六感優秀だからな。それで右側に区界破壊したけど、謎の一周できる通路ができただけ。ぐるぐるすればボス翻弄できそう。悲しき獣の塔かな？左下あたりが一番ボスいそう。まあこれで右下は何もないのが分かった。それが分かったのは結構ありがたいな。実質これで安全確保だからね。右上も見て右側制圧しちゃおうか。地下の鉱石スキャンするやつ。結果ここの鉱石発見しそう。と、肉袋から周辺の防弾ジャケット。これかなり優秀なんじゃない？今のとこきっとゲート。襲撃は面倒だが、メリットばっか享受してるよな。どうせ襲撃も普通に来るしね。シルバー鉱石大量で防弾ジャケットゲット。もうただのボーナスみたいな状態。ここが一番ヤバい時は拠点直下に穴できた時だろうな。そういうことかあったらマジで最悪。ジャケット拾ってキリーし一時撤退。グールの食料値も結構減ってたし、なんならもうすぐ地上夜だしな。地下にいれば時間経過が6分の1とかにならない？ピクミン知らない人は置いてくか。ってことで帰還。それで前回、グール蘇生の研究が終わった。ただ蘇生するアイテムを作るには、これが必要。シーラムラボ、アノマリーのシーラムってのを作れるやつ。シーラムにもいろいろ種類があって、入植者の感情を奪うやつとかもある。道具に感情なんて必要ないからね。スーパーブラックコロニーになりそう。全員が死んだ魚の目をしてるコロニー。アットホームで風通し良さそう。それでまあスーパー待機タイムしてたら、襲撃イベント、サイキック戦、雷獣ボルグティガーが降ってきた。なんでわざわざそこ選んだ？船の周りにメカノイドの護衛、そして船には敵対的な AI、15年後のチャット AI の未来、バリ増言言ってくるようになるかもな。あいつ一番来て欲しくないイベント、実はカットしてるだけで動画外で来てて、絶賛毎回敗北してロード中、メカノイド襲撃ってだけで厄介だが、こいつら一番の問題はこの船から一切離れない点だよな。自宅警備員だからねこいつら、拠点にメカ襲撃来ても厄介なのに、なんもないとこでの対処求められる。ただ右下の地形が結構いい感じ、これ使えば対応できそうだな。ここ
ここにすら1体しか来ないっていう、この距離でもこいつら来ないか。あとなんか、こいつの対応したいんだけど、なぜかみんな遠回りしていくし、射程内に行くのはやっぱ怖いんだぜ。感情奪ってやろうかお前ら。世界一恐ろしい脅迫だろ。あとこいつの射撃かわすために迂回すると、別のやつから撃たれると思うんだ。目先の報酬に囚われるなってことだな。今このバイトやると5万円もらえる。簡単でお得、やるしかない。なお闇バイトにより人生崩壊。闇バイトって名前変えるべきだと思うんだ。アホーバイトとかにしたら誰もやらない。右下作戦は失敗。一旦ロードだな。もうちょい近づいて真下に来たけど、これでもこいつら全然来ない。自分の家周辺から動かない。これ、ウプ主の普段の様子だな。来ないから出たくない。アマゾンあればオーケー。寝てる間に加工とかできるのかな。あと迫撃砲持ってくるのも作戦かも。あれ、射程無限だと思ってたが、さすがにそんなことなかったんだよな。無限だったらまあ強すぎるもんね。やっと1体来たけど、アーモージ列隊、ゴリ押す。すべての作戦を放棄。作戦なんていちいち言ってられない。ゴリ押しが結局一番早いんだよ。怪我しても治る。死んでも代わりはいる。よって大丈夫。全員突撃。大丈夫な要素一切ないだろ。グールだったら蘇れる。とは言ったんだけど、これもはや、ゴリ押しが正解だったまである。残ってる奴らは装備的に、近接戦苦手。一気に近づけば倒せそうだぜ。今更待てなんて言われても待たない。ガルリゴスプレイやめろ。これで制圧、案外なんとかなった。片方のグールの HP 相当減ってる。グール装甲のありがたみ感じるな。なかったら間違いなく死んでる HP。そしてついに動画冒頭に作り始めた RFB ハンターが完成。サプにサイトがついた RFB。 これで騒音問題は解決しそうだな。このモッドの銃声異様にでかい。最強の RFB 完成。まあもともと RFB は最強なんだけど、メインチャンネルで久々に聞くかも。ギリ懐かしいが勝った可能性ある。普通に多分精度とか威力もいいはず。見た目だけじゃなく性能も優秀。ただこれを作ったことでですね、コンポーネントが完全に尽きた。もっと優先するものあったのでは。 RFB が最優先、それは常識。そしたら今回は短いけど、この辺で終わる感じになるかな。スキャナー自体は使ってくれてる。ちょくちょく鉱石は見つかってるから、あとはマジでプラスチールだけだな。スランボ、貴重な生物がやってきた。仲間にできる確率 1% 未満だけど、一応手名付け挑戦だけしておこっと。 100% 成功みたいなイベント、あれ来ないとさすがに厳しいよな。待って、手名付け成功したんだけど 1% 未満の確率をかいくぐった。 RFB のカゴですねこれは。運気上昇パワーあったのか。 RFB を作るとスランボを仲間にできるようになります。リムワールドの裏技発見だな。次回はどうしようね。気の向くままに。まあそれではご視聴ありがとうございました。